3月31日の記者会見で高市大臣がかなり体調を悪そうにしていました。ちょっとすいません、席。コロナの検査はおとといと昨日2回してるんですが、ちょっと不覚にも大風邪をひきまして申し訳ございません。皆さんもマスクしといてください。映っちゃうと悪いので、はい、すいません。そろそろ時間もだいぶ経ってきておりますが、1巡目で今日は終わりかなと思いますが、じゃあ、あと最後、じゃあお二人だけということでお願いしたいと思います。じゃあ産経の太田さん、まずお願いします。産経新聞の太田です。すいません、よろしくお願いします。話題が変わりまして、国会でですね、放送法に関する文書を取り上げた立憲民主党の小西参院議員がですね、先日衆院憲法審査会に関しまして、毎週開催は猿がやることだ等の発言をしました。憲法に関しましては、岸田首相も会見に意欲を示しておりますし、また大臣も党におられたときは憲法にも携わっていたかと思われます。この発言に対しての所感等があれば伺いたく存じます。すいません、ちょっとおとついから お風邪ひきまして、ニュースも新聞もごめんなさい、読んでません。小西さんのご発言っていうのはちょっと聞いてないのでコメントできません。申し訳ありません。ありがとうございます。すいません。連日小西文書の件で答弁を寝ずに考えていて体調崩したのでしょうか。立つのもやっとなくらい体調が悪そうなので心配です。少し中川翔一さんの酩酊会見を思い出しました。本当に大風邪であればいいのですが、高市大臣には無理されず、お大事にしていただきたいです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。